はい、お疲れ様でした。面白かったね、まあ、ハブサバで完成会です。でちゃんとね、00組落ち着いたからめちゃくちゃ良かった。最後00に逃げて帰るみたいなので落ち着いたからいい締め方だった気がするね。ちゃんといい感じにオチになった。なんか俺らもともと逃げるつもりでなんかやってたから勝ちに行くんじゃなくてなんかいよいよとなったら逃げようぜみたいな感じで作戦だったから、俺と00組はお時間さまよって誰とも会えなかった。いやー、陰キャ転生も面白かったよなー。あとさ、陰キャ転生あれどうしてあそこに逃げれたんだろうな。なんかうまいこと逃げたよね。なんかマップ上の雪がいらんかったくない？わかる？もうちょっと狭くてもいい感じしない？なんかグリーンランドみたいなところでさすがにいらんかったなって気がする。もうちょっと狭くして本土だけでも良かった感じはするのと、いやなんかちょっと考えたのが、陰キャ転生と昨日考えたんだけど、サイズを4分の1ぐらいにする代わりにネザーなしにするっていう、今回ネザーないと絶対無理みたいな感じだったけど、ネザーなしでもいいかなみたいな。4分の1ならサイズ感、国の近さまあちょうど良かったくない？なんか割と大きな国の3つの集合の体の近さはちょうど良かった気がする。デキオコが最高だったくない？ MVP だったくない？この企画多分一番 MVP で一番良かったのデキオコじゃない？なんかね、俺らのグループとデキオコすげえなんかめっちゃ遭遇しまくってて、あらゆるところにデキオコがいるんだよね。なんかめっちゃ面白かったわ。ちょっと反省点を洗い出してもう一回だな。マジで面白かった。あとちょっと思ったのがさ、ロールプレイ今回マジ神がかってたけど、ちょっとね、ディディとインキャ転生とも話したんだけど、役職みたいなのあってもいいかなみたいなやつ話したんだよね。役職ってかなんか目標みたいな、マダミス見たことある？マダミスってなんか目標あるじゃん。例えばあなた農民ですみたいな、街を発展させてくださいみたいな。そうしないと全員でサバイバル向上戦になっちゃうから、なんか目標みたいなのがそれぞれにあってもいいかなみたいな。自由でもいいんだけど、まあ、ちょっといろいろ悩んでる。どうしたら面白いかなみたいな。もうちょっとサイズ小さいバージョンで同じ感じでもう一回やってもいいけど、合流しやすくして。目標あった方がなんか楽しそうな感じしない？ちょっとロールプレイやりやすいみたいな。デキオコがさ、さっきみたいに役割してくれたけどさ、確かに1日目は役職なしでもよかった気がするけど、まあまあわかる。どの程度って感じだよね。あとさ、マップもさ、海外のこういうやつだとさ、島ごとみたいな感じなのよ。なんか島ごとにグループがあって、まあ普通に戦争するみたいな。でもそれだとサバイバル向上戦になるから、ちょっとなみたいな。ちょっとどうしよっかなって感じ。何がよくて何が微妙だったと思う？今回みんな的に会うまでの時間、死が軽いのちょっと微妙くない？でもベッドあってもいいけど死が重いのが。てかベッド作ってた人いたね。え、誰が作ったの？ええ、なんか最後ベッド落ちてた。女王陛下がベッド持ったのかもしんない。違うわよ、多分ネザー専用に村から取ったやつだ。あー、まあ使ってはないと思う。誰もチームが誰なのか分かりやすくしたい。気がついたら違うところに所属していたりした。まあ分かりにくいから面白いのもあった気がするけどな。俺ディディのところに馬ザラハギ強奪しに行ったじゃん。あれ陰キャ転生と約束してなんかできるだけ資源強奪して帰ってくるっていうので行っただけだから、あれって実際殺してたけど、ライムのこととかふざけて。だからああいうスパイみたいなのができないじゃん。なんかスパイみたいなのができるからちょっと面白いみたいな。確かに所属うやむやの方が面白いかも。なんか人のぬくもりの方が面白くない？多分所属うやむやで、まあ最後の戦争だけちょっとむずいけど、まああれにするとか色変えれるとか、なんかダイヤとかのダイヤモンドのチェストプレートの色が変えれるとか、そういうのでするしかないかも。それかなんか何か配ってスキンみたいなの、まあスキンだとねプレートをはめたら分かんなくなるから、革ヘルメットにするとか。これから新シルールで、まあ、革ヘルメットみたいなのをと染料は、まあ、なんか無限に使えて、頭はダイヤモンド禁止みたいにしたら、まあ、分かりやすいかも。戦う時それつけるみたいな、まあ、最後の戦いだけあれつけようねみたいな新シルールで。俺ね、夏と芋虫のペア好きだったんだよ。なんか宗教勧誘の人たちみたいな感じで面白かったんだよな。なんか2人セットで動いてて、なんかあなたたち幸せですかとかって言って勧誘してくんのが、あのシーンめっちゃ面白かったわ。あーまあ確かに起伏が少なかったね。難しいんですわ、どういうワールドにするかっていうのがね、むずいんすよ。 4000×4000 ぐらいにしよっかなと思ってる。次俺とポテチが一緒にやったさ、カレッジみたいなところのさ、なんか飛行機最初に使ったやつあるじゃん。あそこが 2000×2000 なのよ。って考えるとやっぱ 4000×4000 ぐらいが良くない？なんかあれは狭くない？ 2000×2000 はちょっと狭すぎる感じする。今回みたいに地形に特徴、ここは誰が集まりそうだなみたいな。あーそうなんだよな。いやちょっとね、ちょっといろいろ考えときますわ。
え、なんか初めて文明見るのすげえワクワクしなかった、なんか個人的に。山あいにのじゃじゃが作ってたりとかするのもめっちゃ面白かった。あ、ちょっと聞こうと思ったんだ、あのさ、最初の頃メサネ湧いて後悔に出ますクンよりって書いたやつ誰、偽物のクンいたんだよね、なんか看板で。あれ誰、あれ書いたの。そうだ、特定しようと思ってたんだ。あれあれ誰が書いたの。え、ずっとハムとこれ誰だろうねって話してて、あれ出来横、あれなんか出来横ノリじゃねみたいな話してたけど、あ、誰だったんだろう、違うの。いやー面白かったなー、面白かったけど、ここから地獄の編集ガガガガ。いや、多分ね、いくら編集代かかるんだろうな、これめっちゃかかりそう。いや、みんなが面白シーンちゃんと書くのもだけど、考えてるのが俺と編集担当者と、まあもう一人真面目なやつで3人か4人とかで、なんかこうシナリオを頑張って作って、こういう風にしてこういうシナリオでこうしましょうみたいなのを作って、なんかそのシナリオ通りにことをが見えるようにするみたいな。これみんなの録画だけで10パートぐらい作れるんじゃってくらい濃い。いや多分アナザーストーリーできる。あの今だってあの世界集合のやつ、あれナッシー出来横アナザーストーリー今編集中だもん。あれ番外編、ナッシー出来横の目線の世界集合編。ちょっとね、迫害ね、多分ね YouTube 的にどうしようって感じだから、多分めちゃくちゃぼかさないとダメだよ多分。あれピンオンまみれになる多分。めっちゃマイルドにしなきゃいけないな。次からマイルドにしなきゃいけないんで気をつけてください。ほとんどもう使えなくなるから、もうその下りが全て使えなくなるまであるから、ちょっとやめてください次から。めっちゃもったいなくなる多分。次どうするかだな。いや、いろいろちょっと最も何入れようかなみたいな、何のモッド入れようかなと思ってる。コマンド面とかの反省点、いやいや一切ないと思うよ、それはないと思う。マジで銃が欲しい。いやー、もうちょっとね、殺すのね、なくてもいいかなって気がする。ゆっくり殺していい気がする。戦争状態の時以外は。ちゃんと一芝居入れて殺すじゃないけど、1ターン入れて殺した方がいい。みだりに殺すよりも。銃あったらどうなるんだ。いや、でも、多分ハンドガンぐらいだったら正直何も変わらんと思うよ。ハンドガンがあろうとなかろうと、あんまり今回別に企画の差はなかった気がする。槍とかでっけえ斧とか追加するやつ。それでなんかこう、ロールプレイがはかどればいいけど、馬とか確かに確かに。そしたら暇人さんもまた感銘できるよね。感銘やりたかったもんね、暇人さん。感銘ごっこできるよね、なんか。伝令で馬とかでかい船使いたい。まあ、言いたいことはわかります。まあでもね、モブじゃない方がいいんだよね。馬だったら多分バギーとかにした方がいいと思う。あれ、モブはちょっと無理じゃないかな。正直。できないかな、もうモブ出しは。あとね、多分ね、サーバーサイドなんだけど、ファブリックにすれば多分できると思うんだよな。他のね、100人でこれ似たようなことやってるチャンネルがあって、しかも最も入れて。で、どうやってやってるか見に行ったんだけど、なんかファブリックなんだよね、フォージじゃなくて。見る限り、ちゃんと本当に100人入ってるし、ちゃんとファブリックにモッド入れてるし、モッド入れ方ガイドとかがあって、ファブリックでやってんのよ。だから、なんだろう、技術的に不可能ですみたいな感じじゃなくて、可能ではあると思うんだよな、そのファブリックを使えば。なんなら100人でできるはずなのよ。で、なんかそんなラグインみたいな声もなかったから、あ、できると思うんだけどね、その乗り物とかがあっても。いや、サーバーがとんでもないやつ説っていうのは、ファブリックの時点でないと思う。あと、スペック余裕ある人は、ディスタンスホライゾンっていうモッドを今度教える。遠く見えるやつ、そう。なんかチャンクを読み込んで保存するのよ、自分のローカルに。で、それで出力するから、常にチャンクが300チャンク先まで表示されるみたいな。俺300チャンク先までずっと見えてたよ、だから。そのプレイヤーの動きとかは見えないけど、物体は見えるみたいな。俺一度もドルピンと会ってねえや、でも。俺ら会ってないの、クリボーとドルピンと一度も会ってないかも。コウタンは俺は会ったんだよね。00組がファームしてる間に。雪山とかメサとかいろいろなところに行った。あったかも、絶対人いないところだな。まあ、ちょっとマップちっちゃくしよう。その会えないとかいうのがないように。まあ、その代わりなんかちょっと考えないとな、ちっちゃくするんだったら。なんかテーマ決めてやりたくない？モブがいたらな。あれ面白いかなと思ったんだよね。雪山のやつあったじゃん。あれみたいな感じで、ハンター役の人決めとくみたいな。ハンターの役職の人を2人ぐらい決めといて、そいつはずっと荒らし続けるみたいな。で、キープインベントリーどう思う？なし。なしの方がいいか。まあ、なしの方が重いよね、まあ、死は。まあ、死んでもいいや、みたいな感じになるっちゃなるんだよね。まあ、確かに、最初のリスのアイテムみたいなのはあってもいいかもね。その、飯くらいはないとマジでどうしようもないから。確かに、物を盗めなくなるよね、多分、キープインベントリーオンにすると。物を全部手持ちにするから。何があったら他いいと思う？中立地帯。あー、めっちゃいいかも。
なんかさ、超でかいサバイバル工場戦って感じじゃない今回の。めっちゃ長いサバイバル工場戦やってたみたいな。なんかゴールさ、別で欲しいよね。わかる？戦争で滅ぼすだけがゴールっていうのもちょっとな、みたいな。ちょっともう少しなんか発展させたり建物建てたりも、そうなんだよ。滅ぼして終わりだとちょっとなっていう。まあまあ確かに確かに、野田のところすごい良かったな。戦争入らないよ、みたいな。民族の象徴エンド。ああ、めっちゃ大仕事終わった感じだな。でもさ、勝ち負けってちょっと微妙くなんない？心温かみエンドの方が面白くない？わかる？言ってること。あの、00組温かみエンドだったのよ。ワドが戦争で殺されて、で逃げて、戻ったら00にワドが帰ってきてて、みたいな、温かみエンドみたいな感じだから、なんかある程度融通聞かせた方がいいけど、でも、100個集めたら何かもらえるみたいな感じにするとか、100個集めて文化的勝利みたいなのに似た感じでなんかあるといいな。海外のシビライゼーションだとまあ、だいたいラストマンスタンディングなんだよな。今回のとちょっと違っちゃうけど、もう最初の段階で役割みたいなのを与えてて、出来横みたいなやつとか、なんかお金をとりあえず稼ぐのが目的ですみたいな、お金を稼ぎましょうみたいな。なんか役割がもう振られてるみたいな。ある程度。なんか発展させるのが目標ですみたいな。短期だったらそれでもいいと思うんだよな。なんもない方がいいのかな？でもどうなんだろう。どっちがいいのかね。やりやすいかな？なんかある方が。あなたは村人です。村を発展させてください。みたいな。ワンチャン悩みにつながりそう。あーまあなんか達成どうせできねえや、みたいになって。もうみんながっつり空気読んで頑張るみたいな感じでやってもいいけどね、全然。国がけ農民を全うするビジョンが見えない。いやまあ人によっちゃ無理じゃね。確かに。それは。いや今回空気結構読んでなかったみんな。そんな空気読まずに殺しまくるみたいなことしてなかった気がするけどな。ちゃんと理由があった気がするけどな、殺すときは。スパイだから殺すとか、そういう。なんかそんな変な感じじゃなかった気がする。まあまあそうだね。その、目標いくつか作るみたいな、マダミスみたいに。例えば街の発展と敵国の征服みたいな。なんかそういうのいくつか作るみたいな。海外のシビライゼーションものとか見ても、あの、反省会とかやってて、あの、雪国全員投資し続けるみたいな、あの、ゲーム期間中ずっと投資し続けてましたみたいな反省会があったりして、あ、やっぱ同じようななんか、過ちって起きてるんだなーって。もうずっと投資し続けて、ずっと土の中で暮らしてるだけみたいな。いや、まあ、そうなるよなーって。あとなんか、いろんな人になんかさせたいよな。方向性の舵取りを。今回20話ごとがさ、ドルピンとかさ、傀儡政権だったから、完全に。もうちょっとこう、なんか何をさせたいか決めさせた方がなんか面白くなるような気がする。いやー、今回ね、糸とかサンゴのノリ面白かったよね。あの、ウマヅラハギに超希少なテラコッタって言って騙してダイヤモンドで売りつけたけど、あれ面白かったもんな、あの流れ。激おこいももっと使い道欲しかった。確かに。サトウキビは外の世界にしかなかったのかも、多分。いやあのね、俺らね、外世界行っちゃったのよ、ミスって。ネザーで。外世界でちょっと見かけた、サトウキビ。X のマイナスとプラス俺がミスって、外世界に行って、なんかゾンビの声しねって言ってゾンビ湧いてて、スポーナーで。ストグラの役割ってさ、あれってなんかどうやって、なんか与えられるのあれって。なんかストグラってなんかさ、役割みたいなのあるじゃん。なんか警察とギャングみたいな。あれなんかどうやって決めてんのあれ。俺ストグラなんか興味なくてあんま見てないかわかんないんだけど、なんかどういうノリなの？市役所で申請みたいな。なんかストグラノリみたいな感じで、こう、ちゃんとロールみたいなの決めたりしてやるか、まあ、自由にやるかみたいな。どっちがいいんだろうね。ロール決めてやるんだったら、なんか、そのロール用のアイテム付与とかできるから。でもなんか、ノリでごちゃごちゃやった方が、ちょっと面白くもなるような気がするな。だって、ガチガチに決めちゃったらさ、生まれなくない？なんかドラマ。ちょっと生まれにくくない？なんかガチガチすぎても。今回みたいに出たとこ勝負でやってもいいのかもな。環境だけ変えて、なんか、もう一回4000かけ4000で同じことやるっていうのでも、まあ出会う人によってノリも変わるだろうし、出会いガチャあるよね。最初に会った人によってなんか、最初ハムだった。ハム、ワドルド、フン転がしっていうめっちゃいい感じの組、もう、超ほのぼの世界だったよ、もう00組。めっちゃ楽しかった。普通になんか、みんなで冒険楽しいね、ワクワクみたいな感じだった。ビオのいないスターダストクルセイダーズ、確かに。ほんとはなんか、多分ね、クッキーがね、読めないから多分ね、マップも読めないみたいな、なんだろう、マップ見たら明らかここ来そうじゃんみたいなところあるんよ。いくつか。この、いや、島は来るっしょみたいな。案の定ベノムとか集まってるし、マップはみんな読めてた。どれぐらいで完結がいいのかな？ 2 日完結とかかな？なんかどんな長くても2日な気がするんだよな。多分だれちゃう微妙に。2日ぐらいがちょうどよくない？でもなんか。
まあ確かに、これ以上もっと装備固まっても誰も死ななくなるだけの気がする。確かに。エンチャントそんなできてないよ、多分。まあ死んでる人もいるしね。ちょこちょこ。まあエンチャンは別になくてもよかった気がするけどね。なしで。うん。なんかそんな強化しなくてよくない？プレイヤー自体を。プレイヤーに強化はいらない気がする、そこまで。フルダイヤが限界って感じの気がするな。あんま強すぎても。ダイヤがちょっと貴重ぐらいがいい。いやー、それなんか考えておきます。面白かったね。一回 GG にしましょう、反省会。もうちょっと集まって、なんか、朝日くんによってもっと。バシャ。並んで、並んで。並んで。カメ、カメ。カメ真ん中。あいつが、あ、トロッコなくなってる。もう一回。はい。カメじゃないから、別に。並んで、並んで。3、2、1、バシャ。